さあ合わせてくるのか直接なのか、鈴木が直接狙ってきた、決まったか、決まった、追加点、鈴木の右足から生まれた町田2点目。鈴木は町田に来て移籍後初ゴールとなりました。でしたよね、まあ、距離もあった中でスピードと高さっていうのは求められる位置だったと思うんですけども、このちょうど左ですよね、ポストのところ、うまく壁を越えながら、このスピードも非常に素晴らしかったと思いますし、狙う角度、位置全てが揃ったゴールだった。